これね、ちょっと訳すとね、これは、EN のグループに関する質問なんですけど、どれぐらい EN で活動するにおいて、日本語を喋れた方がいいですかって。私、マルチリンガルって言っていっぱい言語喋れるんですけど、でも日本語はそんなに喋れないんですよ。だからどれぐらい日本語って重要なんですかっていう質問なんですね。で、まあ確かになんかさ、 EN の子たちってみんなさ、日本語ペラペラの子多い、ペラペラっていうか結構喋れる子多いから、まあ、気になるなと思ったんですけど、これちゃんとね、EN のね方にね、聞いてきました。で、これちょっとね、訳すと、重要なとこだけね、日本語、この後で日本語訳もちゃんとあるので訳します。EN、ホロ EN において最も大事なことは、そのなんかマルチなタレント性、なんかすごく、なんていうの、ちょっとなんかそのマルチなタレント性がとても大事。これちょっと次の翻訳、ちょっと変なこと言うと嫌だから次の翻訳で言わせて、が大事なんだって。で、日本語を話す能力っていうのはそんなに重要じゃないですよって。で、なんで、でも、その日本のグループの先輩と話すんだったら、まあ喋れた方が助けにはなるかもしれませんよね、みたいな。で、あとなんかなんかね、ホロライブのジャパンと EN ってなんかちょっと違ったエルらしくて、ホロライブのさ、日本ジャパンはさ、1期2期3期4期ってあるじゃん。でも EN はないんだって。だから今そのオーディションを受けてるんですけど、やってるのね、やってるんだけど、なんか2期生ってないんだって、っていうことでした。はい、ではちょっと日本語訳をね、いきたいと思います。あ、これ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 EN はですね、なんかホロライブジャパンはアイドルで、 EN は何よりもコンテンツクリエイターのプロ意識と、ね、熱意、熱心を重視しています。で、多彩であることがもう重要なんだって。でもね、確かにさ、そう言われるとさ、なんかそんな気がするよね。なんかすごくさ、 EN の子たちって多彩なさ、人が多いなっていう感じあるからさ、確かにはえーってなりましたね。はい、では続いて、 OK、 ドンブレッド。